すごい、くしゃみがすごい。はっうわはい、ありがとうございました。でもさ、くしゃみをしたらなんかビジネスくしゃみだかなんだかって言われるんですけど、勘違いしないでほしいんですけど、俺はくしゃみ終わった後にパーっていうのは喉へのダメージを避けてるんですよ。俺いつもブシュンってやると喉がねガサガサになっちゃうの。普通にプシュンプシュンプシュンってやったら喉ガサガサになっちゃって、すごい喉痛めちゃうから、その痛みを軽減するためにプワーって上にね、声をやることによってなんとか喉を守っているんですよ。そうなんですよ。俺はこれはダメージ軽減くしゃみなんです。プワーっていうことによって